疲れたな今日も。お、大丈夫大丈夫。早くしああ、霧あれ霧早くしあ、霧雨降ったなんであっち向いて。あっち向いてやって。すごい。内科行こう。あ、違う。逆。多分逆。こっちですって、そっちで吐いて。こっちですって、そっちで吐いて。お願い。違う、逆。あっちよ。早くしあっちって言ったじゃん。